生きるか死ぬかってところだぞ。今回落としたら打ち切りです。春山先生の漫画は続けるべき漫画です。炎上してても、4つに3つが苦情でも、アンケートが最下位でも、待ってる人はいるんですから。俺はともかくマミさんだって危ないんだ。虎は死して顔をとどめ、人は死して名を残す。私たちは作品を残すんです。忍びが写し世に残すものなどない。